竹井さんこんばんは。女性関係で一番気をつけていることは何でしょうか。お仕事で成功して女性関係で崩れる事例が多く感じるように竹井さんのご意見を伺いたいです。どうだろうね。まあ、まず酔っ払った女に手を出さないっていう、まず鉄則を一つ作っておりまして、はい、酒に酔っ払った女手を出さない、あと飲み屋でお姉ちゃんに手を出さないとか何でしょうね、 あと知らない女性と、はい、関係を持たない、うん、とか、あとやっぱり嫌な思いをさせないですね。あと女を買わない、はい、そうだな。あと何でしょうね、やっぱりでも一番大事なのはやっぱりその性欲だけで女性を相手しないってことじゃないですかね。やっぱりそれをすると女の子はやっぱり不満だし、いつまで経ってもこう幸福感がないから、うん、それだけの時は、はい、そういう行為をしないっていうことじゃないですかね。まあ、愛情を感じたらそういう行為をしてもいい関係に進展すればいいだけの話じゃないですかね。うん。あと不倫はしない、17歳以下に手を出さない、はい、そのあたりですね当たり前のことすぎるよね、全部ね。良くない方法で女性を倒さないってことなんじゃないですかね100% の何かはないですけどね、誠実にってことなんでしょうね。